ビデオなのかな、誰も撮ってないんだよね多分ビデオ。みんなで今掘ってますね。今日はいつも松本さんと山崎と俺の3人だけなんですけど、こんなにいっぱい助かりますね。食べていいですか？入れ物をポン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 ってちょっと軽く叩いてあげるともっと食べるかもしれない。小山君は黙々とやってるし、まだ金魚やってますね。
どう取れてる？マジで？草刈り機やんなくて大丈夫？草刈りの指ビーって大丈夫？さすが鈴木君が来ると全然違うよ、スピード。